次の日。ユージオ、もう目は大丈夫か？うん、ちゃんと見えるよ。寮館のアズリカ先生が直してくれたおかげでね。よかった。アズリカ先生はさすがだな。俺たちのことも残念がってくれたし。そうだね。禁忌目録に背いた罪人なのに、先生は僕たちを最後まで生徒として扱ってくれた。それに気になることも言っていたよな。もしかしてあのことかい？ああ、あなたたちはこの世界の真実を近いうちに知ることになる。禁忌目録、いえ氷教会それ自体さえも神ならぬ人が作ったものだということを。それからアズリカ先生は、自分は最後まで右目の封印を破ることができなかった、そう言っていたね。ああ、だからこそお前は先に行けると言っていた。俺もそう思うぜ。右目の封印、やはりそれがこの世界の人々を禁忌目録に縛り付けている。そして友情はロニエとティーゼを救うために法に背き封印を破った。だが限界の突破を目的とした実験を行っているのに、なぜそんな封印を用意する必要があるんだ？キリト、こんなことになってごめん。君がここまで僕を連れてきてくれたのに。アズリカ先生は、俺たちがあの塔に達した時、きっと何かが起きる、そう言ってただろ。俺たちはこれから、その塔、セントラルカセドラルに連行される。目指していた場所に、予定より早く行くことになったんだ。きっとアリスにも会える。うん。そうだね。キリト、ユージオ、氷教会より迎えの使者が到着した。速やかに出立することを命ずる。飛竜がいるってことは、僕らの迎えって聖号騎士なのかな。会ってみりゃわかるさ。北セントリア帝立修験学院所属、ユージオ上級修験士です。同じくキリトです。セントリア地域統括、氷教会聖号騎士、アリス・シンセシス・サーティです。アリス、君なのか？アリスなのか？アリス、ユージオ！言動には気をつけなさい。私にはお前たちの天命の7割までを奪う権利があります。次に許可なく触れようとしたら、その手を切り落とします。しかし天命を3割減らすつもりで撃ったのですが、その半分しか減っていない。身の裁きだけで受け流したのなら、上級修験士に任せられるだけの、あるいは殺人の滞在を犯すだけのことはあるというわけですか。あの騎士がお前の探してたアリスなんだな。うん。ならこの場指示に従おう。罪人としてでもセントラルカセドラルに入れさえすれば、少しは事情がわかるはずだ。立ってついてきなさい。上級修験士ユージオ、上級修験士キリト、そなたらを近畿上皇帝職のトガにより捕縛連行し、審問の後処刑します。ティーズ、ロニエ、ダメだティーズ、来るんじゃない。騎士様、お願いがございます。先輩たちに剣を開始する許可をどうか。いいでしょう。ただし罪人に剣を帯びさせるわけにはいかない。これは私が預かります。会話をするなら1分間に限って許可します。ユージオ先輩、ごめんなさい。私のせいで
ごめんなさい。私が愚かなことをしたせいで。違うよ、違うんだ。ティーゼは悪くない。君は友達のために正しいことをしたんだ。こうなったのは全部僕のせいだ。ティーゼが謝ることなんて何もないんだ。今度は私がユージオ先輩を助けます。私頑張って、きっと聖号騎士になって先輩を助けに行きますから。だから待っててくださいね。きっとキリト先輩、これお弁当です。お腹が空いたら食べてください。ありがとう、ロニー。時間です、離れなさい。キリト、アリス、ねえ、どこに行ったの？隠れてないで一緒に遊ぼうよ。もう早く出てきてよ、怒ったりなんてしないから。なあ、そろそろ戻ろうぜ、バレちゃうよ。まだ大丈夫よ、もう少し、もうちょっとだけね。どうして？ねえ、君たちは僕にとって何よりも。カセドラルの地下牢へ投獄された俺たちは、腕を戒める鎖を互いにすり合わせて破壊。さらに地下牢から脱出するために鉄格子も鎖で壊し、最上階を目指すことに。どうした、ユージオ、ぼんやりして。え、ああ、懐かしくて不思議な夢を見たんだ。ずっと昔、僕がまだ子供だった頃、僕はアリスとキリトを探してた。ん？子供時代の夢なのに俺が一緒にいたのか？うん、そうなんだ。でもキリトは。ユージオ？なんでもない、ただの変な夢だよ。俺も前に子供の頃のユージオとアリスと自分が一緒にいたような感覚を覚えたことがある。ユージオは前もアリス、そしてセルカではない誰かと3人で冒険に行ったと言っていた。ユージオも同じような記憶を持っているのか？きっと疲れていたし、いろんなことがあったからだね。なあ、そうだな。さてと、一応聞いておくけど、いいんだな、ユージオ。ここから脱出してアリスに関する真実を探るということは、つまり氷教会に真っ向から反逆するってことだ。今後は何か行動を起こそうとするたびにいちいち葛藤している余裕はないぞ。今すぐ覚悟を決められそうになかったらお前は残った方がいい。ああ、分かってる。僕はもう決めたんだ。アリスと一緒にルーリットの村へ帰るためなら氷教会にも背く。必要なら何度でも剣を抜いて戦うって。あの聖号騎士が本物のアリスなら、記憶を失っている理由を突き止めて元のアリスに戻すんだ。僕にとってはそれが何より大切なことなんだ。法で禁じられていたとしてもしなきゃいけないこともある。僕にもその意味が分かった気がするよ。そうか、お前の覚悟しっかり伝わったよ。でもここから出たら戦闘は可能な限り避けるぞ。アリス以外の聖号騎士ともまともにやり合って勝てる気はしないからな。うん、よし行こう。Wait, it is it's been one,
I kind of forget though. All belonging are confiscated. Okay. So I think, yeah, let's go. For now, let's mind this. Oh, there are skip segment. Why should I skip? Okay, so we are stuck here right now. So let's just proceed. さてと。There's a key there, but we don't know how. もしかして Whoa, you gonna do that? 楽しみだ。But there's a whip. なるほどね。How do we? 任せろ。How do we do that? How? Obtain the key with your whip skill? How? Is there any whip? Hold on.Oh. Okay. I see it. Yes. Damn. Get out here. Noise. So now what? There's no guard here. Though in the anime there's a guard there. So we using whip right now. Because we don't have our sword right now. Yeah, I don't think we can break through this. But I don't see. Yeah, how? もしかして、え Oh, you want to like the Spider-Man? つまり、Yep. Like Spider-Man things. いいね。Use catch move to move around. Uh-huh. Access location to get there. Uh-huh. I see it here. So I should be. So it's alright. I can't. Thanks. That's too high.Okay. I can do it. Oh, damn late. Can do it from here, I think? I don't know. There you go. Yes. Yep. We get up here. Yeah, let's go. Mate. 誰かいる聖光騎士そんなところに立っていないで入ってきたまえ囚人君たち。さすがに我が子アリス様は軽眼であることよ。囚人の脱走という万に一つの事態を見事に予期なさるのだから。アリス様、我が子？もちろんすぐに地下牢に戻ってもらうが、その前に少々厳しいお仕置きが必要だな。君たちも覚悟の上だろうね。ならもちろんあんたも俺たちが無抵抗にお仕置きを受けるとは思ってないよな。威勢がいいね。まだ学院を卒業もしていないひよこだと聞いていたけど、大したものだ。そのから元気に敬意を表して君たちの天命を残り一滴まで減らす前に名乗っておこう。私は聖号騎士エルドリエ神聖室31。ほんの一月前に天界より召喚されたばかりで、いまだ統括地もない若輩だが、そこはお許し願おうかな。戦うぞ。俺が先に相手するから、勇者は合図を待ってくれ。うん。でも、キリト、僕。もう迷ってる場合じゃないんだ。あいつに勝てなきゃ、とてもカセドラルは登れないぞ。いや、迷ってるわけじゃなくて、僕。あいつの名前、うん、後にしよう。
了解。だけど無理はするなよ、キリト。なるほど。剣もなしにどうするのかと思っていたが、その鎖を武器にするつもりか。これなら少しは戦いがましい戦いを期待できそうかな。ならば私も剣ではなくこちらを使うとしよう。それでは氷協会と禁忌目録に背いた挙句、牢破りまでしたその覚悟に敬意を表して、最初から全力で相手をさせてもらうよ。 Finally man, some action. Awesome.How do we do this? How do I do this? Doesn't have that so many skill. Dang.I still have this, you know. Oh, dang! Oh no. Oh, that's good.There's a finishing arc. Let's try this. Leg. Oh my god. He just blocked that.I got him. At least I got him. Dude, the whip is so hard, dude. I told you, there's not much skill. アリス様が警戒するわけだな。肩も何もない攻めだが、それゆえに私の予測を上回るか。よもや記憶解放の奥義まで使うことになるとはね。記憶？あなたこそ。やっぱりさすがだ。聖護騎士ども。この状況で感心している場合か。やっぱりってどういう意味だ。僕最初からどこかで聞いた名前だと思ってたんだ。さっきようやく思い出した。この人はね、キリト、今年のノーランガルス北帝国第一代表剣士、そして四帝国統一大会の優勝者、エルドリエ・ウールス・ブルーグだよ。私が北帝国代表剣士エルドリエ・ウールス・ブルーグ。その通りです。学院の掲示板に確かに書いてありました。紫の髪の美丈夫で流麗極まる剣術で全ての試合を一本勝ちしたって。違う。私は聖護騎士エルドリエ神聖室31だ。知らぬ。ウールス・ブルーグなどという名は。でもあんただって生まれた時から聖護騎士だったわけじゃないだろ。騎士に任命される前はそういう名前だったんじゃないのか。知らん。私は知らん。私は
最高司祭アドミニストレータ様の招きを受け、聖護騎士として天界よりこの地に召喚され、あっ、エルドリアについて他に知っていることはないか。何でもいいから、こいつの記憶をもっと呼び覚ますんだ。エルドリア、あなたは帝国騎士団将軍エシドル・ウールス・ブルーグの息子だ。母親の名前は確かアルメラ、そう、アルメラだ。そうだ、思い出せ全部。罪人よ、騎士サーティワンから離れろ。高貴ある聖護騎士、堕落のいざないを試みた罪、もはや許せぬ。獅子を射抜いてから牢に叩き返してくれるわ。扉、キリト、逃げ道はない、行くぞ勇者。ここはもうセントラルカセドラルの内部なのか。そうであるとも言えるし、違うとも言えるな。わしが本来の扉を消去したゆえ、この大図書室はカセドラル内部に存在するが、何者も入ってくることはできない。わしが招かない限りはな。大図書室。うむ、ここにはこの世界が創造された時よりのあらゆる歴史の記録と天地万物の構造式、そしてお主たちが神聖術と呼ぶシステムコマンドのすべてが収められておる。あんたは一体誰なんだ。わしの名はカーディナル。かつては世界の調整者であり、今はこの大図書室のただ一人の司書じゃ。あらゆる歴史、四帝国の建国以来の年代記が全部ここにあるんですか。どうじゃな、読みたければ書家の本を読んでもよいぞ。どれでも、いくらでもな。少し休んで作戦を練り直そうぜ。どうやらここは安全な場所みたいだしさ。賢明じゃな。さて、お主ら、右手を出せ。ああ。すごい。ありがとう。うむ、あの階段から先が歴史の回廊じゃ。ありがとうございます。それでは少し失礼します。ここにある創世記は氷教会の最高司祭が口述して筆記官に書き取らせた創作物ではあるがな、残念ながら。じゃあやっぱりこの世界に神様は実在しないのか。ステーシアもソルスもテラリアもベクタも。オラン、アンダーワールドの民が信じている神話は教会が支配権を確立するために作り広めたものに過ぎん。神たちの名は緊急措置用の最高権限アカウントとして登録はされているが、外の人間がそれでログインしたことは一度もないよ。あんたはアンダーワールドの住人じゃないんだな。この世界の外側、システムの管理者たちに近しい存在だ。うむ、そしてそれはお主もじゃな、無登録民キリトよ。ああ、そうだ、アンダーワールドを作った者たちの名はラース、 RATH。 そうだな、いかにも。そしてあんたはカーディナルシステム、仮想世界を制御するための自律型プログラムだ。
ほう、それを知っているか。あちら側でわしの同類と接触したことがあるのか。まあな。でも俺の知る限りカーディナルシステムにそんな擬人化インターフェースは組み込まれてはいなかった。一体あんたはどういう存在なんだ。この場所で何をしているんだ。それではこの世界についてお主に話すことにしよう。随分と長い話にはなるがな、このアンダーワールドはある目的をもって外部のものによって作られた箱庭、人工世界じゃ。原初わしがまだ意識を持たぬ管理者だった頃、現実世界から4人の人間がこの土地に降り立ち、人工フラクトライトの子供を育てたのじゃ。その際に後の禁忌目録の礎となった善悪の倫理観が教えられた。原初の4人、つまりこの世界を作ったラースの研究員たちか。うむ。じゃがおそらくその原初の4人の中に知性に秀でていても善ならざる者が一人だけ存在したのだ。そやつがいわば汚染したのさ。その結果子に所有欲や支配欲といった利己的な欲望を伝えてしまった。その子供が祖先となったのだ。今の人界を支配する貴族や皇族、そして小売協会の上級司祭たちのな。この世界を支配しているのは最高司祭アドミニストレータ。彼女が禁忌目録を作成し民を支配している。かの女が現在のこの永遠に停滞した世界の支配者といえよう。また外部との連絡手段を持つものである。順に話そう。小売協会という絶対統治機関が作られたのはおよそ350年前のことじゃ。原初の4人のログアウトから数十年後、住人たちはすでに数人の領主に支配されていた。ある時反目していた領主家の間で政略結婚のようなことが初めて行われ、一人の女の赤子が生まれたのじゃ。天使のような可愛らしい容姿と全フラクトライトの中でも最大級の利己心を併せ持った赤子がな。名をクイネラという。後にアドミニストレータと名乗るクイネラという少女は神聖術の修練という天職を与えられ、神聖術つまりシステムコマンドの解析を始めた。クイネラはわずか11歳の時に無害な金飛び狐に攻撃術を試し撃ちし、権限上昇の仕組みを発見したのじゃ。やがてクイネラは夜ごと家を抜け出し、家族や村人に隠れて殺戮を続けたのじゃ。クイネラの権限レベルは際限なく上昇を続けた。同時にコマンドの解析も着実に進み、彼女は天命回復や天候予測といった当時の民にとっては奇跡にも等しい数々の術を操れるようになった。そして神の申し子と信じられ、セントリア民たちに崇め奉られたクイネラは神のために祈る場所が必要だと告げ、すぐに村の中央に白大理石の塔が建てられた。それこそがこのセントラルカセドラルの原型よ。そして同時に小売協会350年の歴史の端緒じゃ。禁忌目録を生み出したのはこの世界を支配する小売協会の最高司祭アドミニストレータじゃよ。それでもあの女が禁忌目録を生み出した理由は決して道徳心のためなどではない。クイネラの支配体制は盤石となりつつあり、人口は増加し人々の居住地域も拡大していった。じゃが己の目が届かぬ部分が出てくるとクイネラは不安になったのじゃな。辺境の地で自分と同じように神聖術行使権限の秘密に気づく者が現れるのではないかと。そこで彼女はあらゆる人間を確実に支配するために明文化された法を作ることにしたのじゃ。第1項には小売協会への忠誠を書き、第2項に殺人行為の禁止を記した。なぜか無論人間を殺せば殺した者の権限レベルが上昇してしまうからじゃ。禁忌目録を配布し
氷教会の支配を絶対的なものにしたクイネラだったが、求めたのはさらなる権限、さらなる秘跡、己に与えられた最後にして絶対の限界、天命すらも超越するほどのな。そしてついにクイネラは手に入れたのじゃ。この世界に存在するシステムコマンドの一覧をな。掩体やコマンドリストの呼び出しに成功したクイネラは、まず自分の権限を最上位にまで引き上げた。カーディナルシステムのみが持つ権限のすべてを己に付与していったのじゃ。地形や建築物の操作、アイテムの生成、そして天命の操作までもな。天命の操作、それはつまり寿命の限界を突破できるということよ。クイネラは天命値を全回復させ、天命の自然現象を停止させ、さらに陽子の回復を行った。アドミニストレーターはなぜ氷教会を作り人界の支配を目論んだんだ。もともとは彼女の持つ世界で最も利己的な意志と際限のない支配欲に駆られているだけだった。じゃがその欲望ゆえに、奴は自分と同等の権限を持つ存在すらも許せなかったのじゃ。それはカーディナルシステムそのもののことか。しかり。じゃが、いかに神聖術には長けようと、所詮クイネラは科学文明とは縁なきアンダーワールド人じゃ。クイネラはカーディナルシステムそのものを己に取り込もうとし、その結果カーディナルシステムの基本命令を己のフラクトライトに書き換え不可能な行動原理として焼き付けてしまった。権限レベルだけを奪うつもりがカーディナルと自らの魂を融合させてしまったのじゃ。カーディナルの基本命令ってのは具体的には何なんだ。秩序の維持じゃ。その命令を魂に書き込まれたクイネラは混沌し、一昼夜眠り続けてから覚醒した。その時にはもう彼女はあらゆる意味で人間ではなくなっておった。老いもせず、水も飲まず、パンも食わず、欲するのは己が支配する人界を今のまま永遠に保つことのみ。クイネラがアドミニストレーターとなってから70年後、彼女は己に何らかの異変が起きたことを自覚した。睡眠時以外でも短時間意識が途絶したり、数日前の記憶が再生できなかったり、何より完璧に暗記しておるはずのシステムコマンドを即座に思い出せなくなるという感化できぬ現象じゃった。彼女は管理者コマンドを駆使して己のフラクトライトを詳細に検査し、その結果に戦慄した。なんと記憶を保持するための領域の容量がいつの間にか限界に達しておったのじゃ。当時、つまり今より200年前のことじゃ、氷教会のシスター見習いとしてセントラルカセドラルの仮想で神聖術を学ぶ年の頃10ばかりの女子がおった。アドミニストレーターはその女子をカセドラル最上階の居室に連れてこさせると、慈愛に満ちた聖母の微笑みで迎えた。奴は言った。あなたはこれから私の子供となるのですよ。世界を導く神の御子に。アドミニストレーターはその女子のフラクトライトに己がフラクトライトの思考領域と重要な記憶を上書き複写しようと考えたのじゃ。じゃが失敗した。失敗？そうとも。なぜなら女子に乗り移り、それまでの自分を処分するその一瞬だけ同等の権限を持つ神が二人存在してしまうことになるからじゃ。教えてくれカーディナル、あんたは一体何者なんだ。まだわからぬか。クイネラが己の魂に刻み込んでしまった基本行動原理は一つではなかったのじゃ。メインプロセスに与えられた命令、世界を維持せよ、そしてサブプロセスに与えられた命令、メインプロセスの過ちを正せ。サブプロセス、過ちを正す。つまりクイネラは魂のコピーを行うために別の少女のフラクトライトに自分の人格を上書きした。あんたは
その少女に人格が上書きされた際に肉体を獲得したもう一人のクイネラ、正しくはクイネラがカーディナルプログラムを取り込んだ時から存在していたサブプロセス、そういうことだな。いかにも、わしは奴の魂の複製儀式の際に新たな肉体を得てしまったサブプロセス。わしらは互いに見つめ合い、直後圧倒的な敵意を意識した。それはどうしても目の前の存在を許すわけにはいかないという本能に近い情動であった。そしてその瞬間にわしとアドミニストレーターの戦いが始まったのじゃ。初めて対峙した時、我らは神聖術によるほとんど互角な戦いを行い、死闘を繰り広げた。じゃが、やつは最後の最後で戦っていた空間を丸ごとシステムコマンド禁止アドレスに指定しよったのじゃ。その結果、わしはやつに敗北したというわけじゃ。そしてわしは敗走して大図書室に逃げ込み、術式で扉を破壊し、カセドラルからこの空間を切り離した。あんたはアドミニストレーターに敗れ、この大図書室に逃れた後、ずっとここにいたのか。うむ。そしてわしはここで200年にわたってお主のような協力者を待ち続けてきたというわけじゃ。アドミニストレーターはわしが動くより先に奇襲を警戒し、それに対抗する手を打った。職務の大部分を代行させ、同時に最強の守護者となりうる忠実にして強力な手駒を揃えたのじゃ。それこそが聖号騎士であり、彼らの誕生によってわしの奇襲が成功する確率は限りなく低下した。それにわしは一人、対して奴は聖号騎士を有する巨大組織のトップじゃ。だから協力者を求めたのか。うむ。とはいえ協力者は禁忌目録を破ることができ、さらには戦闘能力および高度な神聖術を扱える必要がある。わしは条件に合致した人物を見つけるために鳥や虫を使い魔として全世界に放った。そんな中、わしの耳にアドミニストレーターが配置した破壊不能オブジェクトが破壊されたという情報が入っての。わしはオブジェクトを破壊した若造二人を見つけ、使い魔の一人にその動向を探らせることにしたのじゃ。名前はシャーロットじゃ。ルーリットの村を出たその時からお主とユージオの言動を見聞きしておった。あ、じゃあたまに髪の毛をツンツン引っ張られるような感覚があったのはもしかして。わしはまずお主と相棒が人の手ではほぼ破壊不能なオブジェクトギガスシダーを破壊したがゆえに、その理由を探らせた。そしてお主らがたった二人でダークテリトリーからの先見偵察部隊を撃退したと分かったのじゃ。さらにシャーロットを通して観察を続けるうちに、お主が禁忌目録に縛られておらぬことを知った。またお主が外部から来た人間であることもな。わしはそれゆえお主を最大の希望として見出したのだ。そうだったのか。あれは俺に宿った霊感でも直感力でも何でもなかったってわけだ。もしかしてあの時も、育ててたゼフィリアのつぼみを切られた時、俺を励ましてくれたのも君なのか。ありがとうシャーロット。氷教会の支配下にある最強の守護者聖号騎士、彼らは一体何なんだ。事実はかくも残酷なものでな。アドミニストレーターが禁忌目録違反による反逆を恐れるがゆえに作り出した手駒に過ぎんのじゃよ。アドミニストレーターはシンセサイズの秘儀なる儀式により元の記憶を奪い、その代わりに忠誠意識を植え付ける。そうして生み出されたのが聖号騎士なのじゃ。そのシンセサイズの秘技ってのは一体何なんだ。やつが違反指数の高い人間を山ほど研究材料に使い生み出した術式じゃ。対象の記憶の一部を奪い、代わりに己への忠誠を強いる。パイエティモジュールを頭部に埋め込む。
わしがお主を協力者に選び、アドミニストレーターを倒さんとする理由は、失った権限を取り戻すためだけではない。ましてや禁忌目録という鎖に縛られる民を解放するためでもないのだ。どういうことだ。いずれ外部の人間がこの世界に与える運命、最終孵化実験、その日が来るまでにわしが全ての魂を静かに、痛みも苦しみもなく眠らせるためじゃ。最終孵化実験ってのは一体何なんだ。うむ、まず前提として、この世界を作ったラースは人工フラクトライトたちの幸福な営みなど望んではおらぬのだ。むしろその逆、民たちを巨大な万力でゆっくりゆっくりと締め上げて、どのように抗うのか観察するためにのみこの世界は存在する。一体何が起こるんだ。人界という卵を挟み込む万力がついに殻を割るのじゃ。闇の世界の住人たちは人間と同じフラクトライトに殺戮と強奪の行動原理を付与された存在じゃ。彼らは単純に力の優劣をヒエラルキーとする体制によって組織化され、原始的じゃが強力な軍隊を作り上げておる。その集団が彼らの言葉でイウムと呼ぶ人海人の領土に攻め入り、暴虐の限りを尽くす日を今か今かと待っておる。おそらくそう遠い未来の話ではないぞ。これがアンダーワールドという世界の歴史と待ち受ける苦難のすべてじゃ。なるほどな。それじゃあ最高司祭であるアドミンストレーターを倒して、あんたがカーディナルシステムの全権を取り戻したとしても、最終孵化実験による闇の軍勢の進行は止められないんだな。うむ、それにもし仮にわしが全権限を回復し、一撃で闇の怪物を焼き尽くすコマンドを編み出せたとしても、わしはそれを使わぬよ。なぜなら彼らとて望んで怪物となったわけではないのじゃ。ダークテリトリーに住む種族たちも人工フラクトライトを持つ存在だからか。うん、言うたじゃろ、100年考えても答えなど出ぬとな。そんな彼らを一方的に悪として断罪することなどできはしないか。じゃあ人界とダークテリトリーが和平を締結するよう試みることはできないのか。それには数百年の歳月がかかることであろう。そしてこの世界のすべてはラースが掌握し支配している。和平を成し遂げたところでこの世界に先はないのじゃ。それゆえわしは最終孵化実験の到来が来る前にアドミニストレーターを排除し、カーディナルシステムとしての全権を取り戻す。そしてアンダーワールドを人界もダークテリトリーも全てまとめて無に返そう。Oh God. An null? Kaisu? Ah. Light Cube Cluster に保存されている全てのフラクトライトを削除するのじゃ。人界の民のものも、闇の民のものも、一つ残らずな。You plan to kill them? それはつまり、人々が死ぬことを回避できないなら、その前にみんなを安楽死させる、そういうことか。この世界の民の魂は一瞬の操作で消滅する。何一つ知覚せぬまま消え失せるのだ。それが殺人行為であることに何ら変わりはないかな。この世界がラースに依存している以上、独立は望めぬからな。ラースにとってアンダーワールドはただの実験対象じゃ。最終孵化実験を避けることなどできぬ。そうだな、現状ではどう考えても不可能だ。これでわしが単にこの世界の人々を救うためにお主に協力を要請したわけではないと分かったであろう。ああ、よく分かったよ。
あんたがどんな思いで200年間この世界を見つめ続け、その結論に至ったかもな。そうか。Well, is there nothing else we can do about it? お主がわしに協力し、わしが全権限を取り戻すことができたのならば、限定的ではあるが、お主の望みを叶えよう。助けたいと願う者の名を指定すれば、その者たちのフラクトライトは消去せず、凍結されたまま残す。あとはお主が外部世界に脱出した後に、彼らの魂が残ったライトキューブを確保すればよい。10個程度であれば不可能であるまい。お主にとってもこれが最善ではないにせよ、事前の選択のはずだ。俺はそう簡単に割り切ることはできないよ。誰かだけを選び助けるだなんて。そうじゃろうな。2年半、わしが見つめたお主はそういうやつじゃった。この世界の人々の儚い命、それを選別する権利など俺にあるのだろうか。だが現状、俺にはどうすることもできないんだ。たとえ俺が外の世界と連絡を取ることができたとしても。 Maybe like okay. 事情は分かったよ。どうじゃキリトよ、わしは強制できん。もしお主がわしと協力できぬとしても、望みの位置のバックドアからお主とユージを送り出してやろう。その場合はお主らが万難を排してアドミニストレーターを倒し、それぞれの目的を果たした後はこのわしと戦うことになるじゃろうが、それもまた運命というほかあるまいな。カーディナル、あんたは自分の魂はクイネラのコピーだとそう言ったよな。うむ、いかにもその通りじゃ。なら、あんたにも純粋なる貴族の血が流れているはずだ。己の利益と欲望のみを追求する遺伝子が、なぜあんたは全てを投げ出し逃げなかったんだ。なぜこんな場所で一人200年も待ち続けたんだよ。愚かなやつじゃ、つくづく。言うたろ、カーディナルサブプロセスの存在理由を。魂に焼き付けられたわしにとって、あらゆる利益、あらゆる望みはただ一つ、アドミニストレーターの排除と世界の正常化じゃ。わしにとってはもはや正常なる世界とは完全なる虚無に返すこと以外に実現できぬのじゃ。